い、どうも、長坂レモンです。本日紹介すべきはこちら。ババーン。いわゆるサメ補充と呼ばれるデッキですね。になります。はい。まあ、こいつがね、無限に悪すぎて、もう何でもできるんじゃないかなってことで。はい。で、まあ、最近ね、モダホラ2とかも含めて、まあ、モダンの動向をチェックしたりとかもして、まあ、なんか面白そうなカードもいっぱいあるよねーって見ながら思ってたんですが、そこでちょっと思ったのが、ミュージックさんの力2つあれば、別にヒストリックでもサメ補充できるんじゃねみたいな、そんな感じ。はい。ちょっと前のね、ヒストリックアンサージー4で追加されてました勝利の三段。これが、墓地から、ファクトエンチャントプレインズウォーカーを蘇生できるカードということで、はい。まあ、ならね、うん。サメ補充で使えてるカードって、大体アモン決定以降のカードなんですよ。はい。主張、排斥、サメ台風。この4枚さえ入ってればいけるんじゃねって思って。はい。というわけで今回こんな感じで組んできました。はい。で、勝利の三段どうやって使うかっていうと、まあ、ミュージックソン10つになったわけで。で、10つ入れるとなると、どうしてもこういうルーティング系のカードを入れなきゃいけない関係上、まあ、別にね、プリンズウォーカーでも、エンチャントでも、アーティファクトでも何でも使えるんですよ。はい。で、まあ、その中でちょっと思ったのが、環境的に強い要素が多くて、アーティファクトじゃないカード。で、プレインズウォーカーも結構取られやすいということで、はい。まあ、エンチャントで、まあ、出て強いカード何かなーって探したら、多分一番強いのこれなんじゃないかなと思いました。うん。いや、1番は全治か。盛りましたね。多分1番は全治なんですけど、打つときって結構手札なくなってることが多いんで、まあ、それならサンドアームの修練の方が今の環境に合ってるんじゃないかなということで、はい。特にね、イゼットフェニックスだったりとか、あとはエンジェルカンパニーかなみたいなデッキって、サンドアームの修練超えれないんですよ。はい。取る手段がなくて。まあ、バウンスとかもなかったはず。エンチャントバウンスとかもないはずなんで、サンドアームの修練が超えれない。ということで、まあ、適当に55のバウンスを並べておけば、そのうち勝てるかな、みたいな。そんな形ですね。はい。で、まあ、これが無限に悪いので、ミュージックソン12つ使うにおいて、まあ、マグマパスはいるかな、ってことで、マグマパスだけ、4投してあります。はい。まあ、それ以外はね、この、主張を冷めたい風排斥に関しては、まあ、レガシーと同じです。はい。レガシーと同じ。で、まあ、そうたもろもろね、いろいろ入ってるんですけど、まあ、とりあえず今回こんな感じで持ってきましたよ、ということで。はい、というわけで、本日このデッキ使ってランクマッチやってきました。勝率的には多分4割5割かな。その辺については、初回の方で解説していこうと思います。対戦の方へ、どうぞー。はい、対戦よろしくお願いします。ここではあるんですけど、パスミジックスがあるんでキープでいきます。一応通常上タップインからかな。物あさりをどうするかかなと思いますね。あとはまあ、何かしらの除去カードを引いてこれればいいかなと思うんで。直近ちょっと痛いですけどね。3。まあ自分の直近でもう2点食らいますから。うん、バーンは結構厳しめに入っちゃうかなと思います。3点残りライフ10、3点バーン3点バーンで残り4かな。きついですね。ライトアップこっち置いて、もう一発ライトアップ打ちます。うん、結構重いですけどしゃあないかなと思います。あ、オッケー、これが引けるならちょっと楽になりますね。うん、次はほい、モノアサリプラス主張サイクリングかな。そうですかね。うん、多分 1,2 ターンぐらいは持ってくれると思うので、物あさりプラス主張サイクリングとかで行ってあげるのがいいかなと思います。ライトアップ、相席は持っときたいですかね。うん、お、まず物あさりで、ああ、最後も三段引きましたね。
それなら雨は、いや、落としたいか。うん。主張と排斥をサイクリングすることで、まあ、相手のカード1枚パクって追放まではいけるので。うん。2体ぐらい盤面に並んでくれるのが一番楽かなとは思います。できればサンドワームの修練とかなんかそのあたりを捨てたかったとこではありますけど、まああれはもともと1枚しかないんで、無視したら無視だったと思います。稲妻の一撃、排斥、うん、また地主になってますね。私はまあ処理の3なんで、相手の土地パクるのも一つの手かなとは思いますが、主張ここ。ラブグリーンはサイクリングしたいです。うん。あとは、モナーサリは切りますね。残り8点。3点バーン、3点バーンとかでも上げるので、怖いんで早めになんとかしていきたいなっていう気はしますが、ライトアップ右足のギプ、まあモノアサリスタートで1しかなんないんじゃなかったかな。これは捨てます。これサメタイプ X1 サイクリングだと思います。ショックランドは多分もう使えないです。蒸気族、右足の顔かな。二体パンチはしてこない。インスタントなんかありますね。稲妻の一撃、ここでサンドアームの修練はいらないんですよね。腹打ちミジックスっていう手段がありますか。でかいとこ止めて2点、残り1点だけ我慢する手段がありますね。うん、いや1も3も変わらん、変わらんは変わらんか。いやでも変わるは変わるんですよね。ミジックス空打ちが多分一番の安牌な気がする。そうですね。あ、打てん。火力1枚で負けなんで、います。3点火力1枚飛んでくれば負けなんで、もうそこは気にしてもしゃあない部分だと思います。BRC のと蒸気族かな、あんまり見ないですけどね、蒸気族に当てるの。の判断を引いてくる。これはタップインだけして 1,2,3,4,5,6,7,8,9 マナ、一応モナサリまで来ちゃった方がいいですね。修練と
こっちかな。ルパンしていいと思います。ショックだった可能性があるくらいですか。まあ結局3点火力だったら負けなんで、もうガンガンサイクリングしちゃっていいです。持ったのであれば一応はまあ鎖回しにつけてまくります。2万3点火力何でも負けなんで、もう何やかんや気にする必要はないですね。殴っちゃいましょう。止まってるのは何でしょうかね。ありましたね。12、あ、上だけで勝ってはいるのか。向こうがこっちを倒せないなら、上だけで勝ってます。インスタント、まあ何でもありそう。ショックなのかな。ショックプラス土地とかかな。それだと、最後にフルパンして終わりですね。グッドゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。後手、モノアサリキーパーモノアサリキープでもありな気はする。ので一応キープしてみましょう。エルフですよね。これミジックスの2つ引かなきゃいけないと思うんで、モノアサリ、もう、ショックインしてでも切ります。クラリオン引いたわ。じゃあなんとかなりそうですね。うん。アロガイ排斥行くなら一応白スタートが良かったかな。ラブグリーンとオパスかな。うん、1314交換ぐらいまでなら持っていけそうですかね。このままなんか1マナのマナクリとか出てくれるとすごい嬉しいですけど。オッケー、14交換ですね。まあ排斥は除去として持っておきましょう。それ以外のためたい風と主張はガンガン切っちゃっていいですね。ミジックスの除去2つが引ければそれで OK なので、完全車、完全車先に排斥は全然ありだと思います。排斥しますか。多分あいつ1枚で負ける可能性はあるので解析しましょう。これ対戦で投了と。まあ、こんなもんですよね。ホットゲーム、対戦ありがとうございました。はい、対戦よろしくお願いします。キープ。まあ、モノアサリスタートでいいかなと思います。ミックスの2つも2枚引けてますからね。うん。まあ、領事の権限はぶっちゃけどうだっていいかな。土地は持っときたい。そうですね、言うてなんかチェックばっかなんで、まあ排斥と主張かな。そうですね、排斥と主張あたり、まあただ土地か。それなら赤青土地の方がいいですね。領事の権限が入るのは純正のアゾコンだった気がするんですよね。うん、違うわ、セレカンだわ。これモノアサリでこれと、まあどうせ次のターンはサイクリング、サイクリングか。まあ主張でいいかな。確かね、この手のやつは、
カンパニーでも、この辺のミミックとかガンガンに積んで、ミミックとかガンガンに積んで、そういう動きしてきたはずなので、アンタップインドたちがいっちゃ嬉しい。あ、引けた。その後は強くなかったですが、まあ十分でしょう。三段で、主張は戦乙女かな。隠りましょう。うん、まあ管理人も取っときましょうか。土地のこっち取っとくのも手だった気がします。うん、まあどっちでもよかったかなって形ですかね。ボリューダリンはサメですかね。うん、全然いい。これマナサイ打ちます。相席こっちどっちでもう一回モナサイかな。こっち相席横殴ります。エンド。うん、スパイクレイブのボレーで排斥取って、あんまここでミジックスは打ちたくないんですが、そうですね、1、2、3、引いてきたカードそのまま2枚とも落とすでいいと思います。いいですね、殴りましょう。エンド。トップ土地だった時の表が結構でかいので、これは山さんの死去。これは排斥を、あ、違うわ、ダイリンの方です。これタップリングですよ。完全に失念しましたね。1、2、3、4、5、6、7。しゃあないからオパス打ちますこれ。仕方なしのオパスでいこうかな。まあ今墓地からたくさん釣ってきたいカードもあんまないですからね。タップ、スペルピアスとかも打てないので、今の状況なら。まあ置いて、次のターンにはマグマオパスだけでいけそうかなって思います。エンド。ラブグリーンはサイクリングしていいですね。カンパニー、物次第ではありますが、戦乙女とかだとさすがに厳しいですけど、多分殴れないんじゃないかなと思います。お、殴ってきた。まあ戦乙女とか手札にあるタイプですかね、これは。そんな感じがしますね。フルパンで。いや、ここだけ残しておくべきでしたね。はい。エンド。このタイミングで、3、1、タップで、で882体出して、まあライフ自体は結構いっぱい隠されますけど、判断もう1枚引いた。オパスもう1枚の方がでかいかな今は。うん、
熟達まで引いた。これもう一発オパス打ってからですね。24。まあほら、こんだけでいいですか。うん。一応こいつも殴っときゃいいやったかな。まあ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 、いいでしょう。戦乙女の追加。輝かしい天使。輝かしい天使はまた落とします。こと。まあ、どこでもいいか。ここかな。殴られないようにはしておきましょう。サンドアームの修練。いや、これサンドアームの修練着地させたら相手硬いでしょ。サンドアームの修練着地させるだけで多分相手勝てないですよね。排斥。ただオパスハードだけでも勝てそうではあるんで、はい、まあブロックされた後に、未熟度の2つ超過軌道で勝っていけるかなと思います。16と12、それだと行きます。うん、ゲーム大変ありがとうございました。はい、いかがだったでしょうか。対エルフなんかね、適当にクラリオン打って適当にやってるだけで勝てるっていうね。まあただ全体軸とかなければそのまま負けるので、まあエルフも普通に強いは強いんですけどね、相性が悪い。はい、このデッキの不利対面ですね、カウンターを持ってるデッキ全般は結構不利なんじゃないかなと思ってます。はい、まあある程度サメタイプや排斥とかでなんとかなるとはいえ、まあそれでもカウンターを、まあ勝利の三段だったりミジックスに打たれるだけでも結構厳しい思いをするので、はい、しかもね今回なんかジェスカイコンに結構当たったということで、うん、まあその辺が結構不利なのかなと思います。はい、まあそれはそれとしてね、この辺の排斥、サメ台風主張あたりはナベレーダー相当強かったので、はい、今後ともね、まだ改良の余地自体はあるのかなとは思います。できれば補充とか来てほしいですけどね。ダメかな？うん。で、ちょっと思ったのがですね、なんでレガシーのサメ補充、まあ、もう1年ぐらい前のデッキですか。で、いないんですけど、なんで強かったかっていうと、多分ピッチスペル、フォースミル、ミルですね、意志の力があったからこそのデッキだったのかなと思います。はい、このデッキってフルタップで主張と排斥とサメ台風を置いてもその後のインスタントのカードがあんまないんですよね。はい、その点含めても実はなんですが、まあ、ピッチスペルがない分で結構不利な状況を用いてるのかなと思います。はい、なのでまあその辺のピッチスペル系、できればフォースオブニゲーション、フォースオブウィルあたりが来てくれないとちょっと厳しいかなっていう感じはしました。はい、うん、ただ弱いわけではなくてですね、こっちのゴチメタに対しては排斥とかで割り出しなんとかなったりとか、あとそもそもオパスミジックスのコンボ自体が強いことも相まって、まあなんか強い気にはなりましたね。だから今の環境は多分ミジックスをオパスさえ入れておけば何でも強くできそうな気がしますけどね。はい、で、まあサメタイグと主張とか、まあこの辺を勝利の三段で釣ってくる動き自体は強かったです。排斥がちょっとあれかなって思いましたので、まあ実はね、このデッキエンチャントだけである必要はないということで、プレインズウォーカー、アーティファクトあたりを入れてあげるのも全然いいのかなと思います。はい。それとちょっと墓地経由するね、デッキが結構厳しかった面も相まって、まあ、魂しるべのランタンかなあたりどっかに入れてあげるのがいいのかなと思います。はい。多分使わなかったの実はプリコマなんですよね。物遊びも多分ミジックスも、シロヤさんだも結構サイクリングの多いの相まって結構引けるんですよ。はい、引きに行けることもあるので、
まあサイド戦をするのであればクラリオンあたりを抜いていくことにはなると思うんですけど、魂姫のランタンとか入れてあげましょう。はい。で、今探し、ちょっとね、探し、プレンズウォーカーで強いカード探してみたんですけど、まあ7ボーラスあたりがちょっといいかなと思うぐらいで、ウギンとかもこっちのカード全部追放しちゃうのであれかなって思う面もあるので、はい。なので、まあそれでもウギンが入る可能性はあるんですけど、はい。まあでも、厳しい面には変わりはないかなと思います。まあ、サンドバームだったら一生、サメ台風って結構コスト重めではあるので、ウギンが来てもなんとかなるかなとは思います。ウギン入れてもか、なんとかなるかなとは思います。はい。それと、排斥とかね、ただただ釣ってきて相手の盤面処理しないっていう動きも結構あるので、自分の盤面の排斥とかをまあなんか墓地に送れるカードがあると嬉しいのかなっていう感じはしました。あんまないんですけどね。盤面のパーマネント探るって。ないんですけど、そういうのがあると嬉しいかなとは思いました。はい。それはそれとしてね、このデッキ、まだまだ、いくらでも改良の余地があったりとか、環境でも戦えるぐらいのやつがあるのかなとは思います。まあ、ただ今にジックスを2つ使うなら、ラストを使う方が多分強いと思うので、まあそこだけは結構厳しめなポイントかなと思います。はい。で、サメ補充作りました。で、実はなんですけど、サメ補充みたいのデッキも作れます。はい。それが、有名なデッキの一つでありますね。リビングエンドっていうデッキがあるんですよ。要は、これはエンチャントしたい。で、墓地にエンチャント貯めて補充で釣ってくる。まあ、翔也さんなら釣ってくるって動きするんですけど、それはクリーチャー版がありまして、それがリビングエンドっていうデッキなんですね。それを、実は、勝利の三段じゃなくて、闇の領域の流星っていうカードを使うと、行うことができます。はい。なので、実はなんですけど、サメ補充もリビングエンドも組むこと自体は可能です。まあ、リビングエンドの方がちょっとレアのワイドカードが持っていくかな、ぐらいな感じかな。うん。闇の流星が4枚必要なのと、4枚まあ、4枚か。4枚必要なのと、サイクリングゲートのやつがね、フォローワンだったりとか、まあなんかそのあたりが結構レアが多かったりとかするんで、まあこいつらアンコモンですからね。うん。それでも相まってね、そういう動きもできることがあります。はい。よろしければね、ぜひこういうデッキも遊んでみてはいかがでしょうか。ミジックスの2つに関してはね、強いカードで今後多分ずっと使えていくカード、かつ、掃除規制入って、シーマリアワイドが4枚返ってくるカードなので、はい。なので、今のうちに遊んでおきましょう。余裕がある人はですけどね。はい、というわけで、本日の紹介は以上となります。ご視聴ありがとうございました。また次回もよろしくお願いします。それでは